バルセロナは、バイエルン・ミュンヘンへの至る期間を終えて、チームに戻ってきたブ・ジル代表 MF、フィリッペ・コーチーニョをそのま残留させることを決断したようだ。スペイン紙、マルカが6日に伝えた。今シーズンのバルセ、ナはダゾーンで、いつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月無料、試し実施中。コーチーニョは2018年1月にリバプからバルセロナに加入。昨年夏にはバイエルにレンタルされ、チャンピオンズリーグ、CL 優勝、含めた3冠達成に貢献した。バイエルンがバルロナと対戦した、CL 準々決勝でも交代出場から2得、1アシストを記録して8-2の衝撃的勝利を助け、だがバイエルンは、以前から予想されていた、オリ・コーチーニョの、買取オプションを行使、ず。今月2日にはレンタルを終えてバルセロナ、戻ることが正式に発表された。コーチーニョ、バルセロナに戻っても居場所がないと考え、で、プレミアリーグの複数クラブなどからの、心が噂されていた。だが、ロナルド・クーマン、監督は、コーチーニョをチームに残すことを、断し、クラブにその意向を伝えたとされてい、現在の移籍市場の状況では、コーチーニョの非対な移籍金を支払うクラブが出てくる可能は低いと予想されることも残留の理由の一つかもしれない。クーマン監督はコーチーニョが以前にバルセロナでプレーしていた際ではなく中央のポジションで起用する考えとも伝えられている。両。